今回は、超高速滑空弾の完成間近というニュースと、スタンドオフミサイル整備構想について見ていきたいと思います。この間のつなぎとして、アメリカに、巡航ミサイルトマホーク購入を決定しているようですし、人に、意識地対艦誘導弾の射程距離延伸も、急ピッチで進んでいるようですよ。2022年現在、ロシアは、ウクライナへの軍事侵攻を継続中です。止める気配は、全くありません。大国のやることかと驚きを通り越して呆れ返ってしまいますね。そんなロシアに、各種弾道弾や巡航ミサイルの発射を続ける北朝鮮、先頃も、日本領海へ、測量船の侵入を行った中国、日本を取り巻く安全保障環境は、年々厳しさを増していると思われます。そうした中、日本政府は、今後の兵器について、スタンドオフミサイル取得を推進する方針を打ち出し、従来より、核弾に射程距離を伸ばした国産兵器の開発を進め、配備を急いでいる状況です。とはいえ、完成するまでには、時間がかかります。その時間的空隙を埋める兵器が必要ということで、目をつけたのが、アメリカのトマホーク巡航ミサイルなのです。アメリカから、海軍艦艇主力巡航ミサイルである、トマホークを調達する可能性についても報じられていて、これまでになかった、緊急的な政府の対応も見受けられるのです。トマホーク巡航ミサイルの件は、現時点では確定事項ではありませんが、開発中の国産の人に、意識地対艦誘導弾能力向上型の配備をいくら急いだとしても、2026年度の見込みとなるので、トマホークについては、急遽浮上した喫緊対策とも推測されています。現在、日本政府や防衛省は、前述のスタンドオフミサイル配備を急ごうとしていますが、これは、敵の防空兵器に、その射程外から攻撃できる兵器の総称で、現在使用しているものより、射程距離は長いのです。というのは、近年の兵器技術の進歩で、飛躍的に射程距離を伸ばしつつありますし、主として、敵の対空ミサイル等への対処を迫られているためでもあり、具合的には、こういった兵器を搭載している、中国海軍艦艇に対する備えを強化する意図があるのです。ここで一番注意する必要があるのは、スタンドオフミサイルというものは、あくまでも、敵の対空ミサイルの攻撃範囲外から攻撃できる兵装ということで、敵の長射程弾道弾や巡航ミサイルの射程距離外ではないということです。ということは、スタンドオフミサイルを設置しても、巡航ミサイルなどを攻撃できないということになりますね。では、他の国はどうでしょう。現在、日本の仮想敵国であるロシア、北朝鮮そして中国は、いずれも日本本土を攻撃可能な長射程の対地攻撃兵器である弾道弾や巡航ミサイルをすでに保有し、配備も終わっています。こうした状況そのものは以前から続いていました。最近出てきたスタンドオフミサイル構想が想定しているのは、主に日本へ接近する敵艦艇が搭載する対空ミサイルの射程距離が以前より伸ばしていることを危惧しているからに他なりません。そして、こういったミサイルの接近を阻むことが主要目的なのです。このような位置づける日本のスタンドオフミサイル整備構想ですが、大きく分けると、人に、意識地対艦誘導弾能力向上型、島嶼防衛用高速滑空弾、極超音速誘導弾、島嶼防衛用新規開発の対艦誘導弾の4つに分けられるようです。これら4つの中で、人に、意識地対艦誘導弾能力向上型と島嶼防衛用高速滑空弾の2つは、複数の段階と種別が想定されています。
一部は、すでに量産化が企画されているので、早ければ、前者が2026年度、後者は2023年度に量産化されると見込まれているようです。それ以外の極超音速誘導弾、島嶼防衛用の新規開発の対艦誘導弾は、未だ研究開発の段階です。2022年現在時点では、完成時期や実戦配備時期については、全く発表はありませんし、したがって、射程距離などのデータも不明なのです。極超音速誘導弾は、名前の通り、昨今注目を集めている、マッハ5以上の飛翔スピードを発揮する極超音速兵器で、機関部にはスクラムジェット式推進方式を採用、対艦及び対地攻撃の両方に使用可能で、最大射程距離は 1000km 程度と考えられています。そして、島嶼防衛用の新規開発対艦誘導弾ですが、先行する人に、意識地対艦誘導弾能力向上型と同じ用途の兵器なのですが、敵のターゲットである艦艇に接近したラスト段階で迎撃を阻止することになるので、高い機動性を備えたものになると想定されているようです。こういった極超音速誘導弾、島嶼防衛用新規開発対艦誘導弾に比べると、量産体制がすでに確定している人に、意識地対艦誘導弾能力向上型は、地発型と呼ばれている地上発射型のプラットフォームから発射されることになるようです。これは、現時点で陸自が装備する人に意識地対艦誘導弾と同じ形式ですが、それ以後は、艦発型と呼ばれている艦艇搭載型や、空発型と呼ばれている航空機搭載型に発射プラットフォームを拡大し、陸海空の三自衛隊の中核を担う重要な兵装になることが期待されているのです。現行の人に、意識地対艦誘導弾の最大射程距離は約 200km 弱と見られていますが、能力向上型は、第一段階として射程距離約 900km、第二段階として約 1500km まで延伸することが計画されているそうです。現行型の人に、意識地対艦誘導弾から、飛躍的に、最大射程距離が延伸したことからわかるように、能力向上型は、人に、意識地対艦誘導弾という名称を冠してはいるものの、ミサイルとしては、フォルムも含めて、ほとんど、新規開発レベルの領域に踏み込んでいると思われます。そして、島嶼防衛用高速滑空弾ですが、防衛装備庁の分類によるとブロック1と呼ばれている早期装備型、ブロック2と呼ばれる性能向上型の2種類が同時並行で開発されていて、ブロック1は2023年度に量産化されることになりそうです。島嶼防衛用高速滑空弾は、装輪式車両の荷台部分に発射筒を搭載する陸上発射型兵器で、2023年からの量産化が行われるブロック1は、最大射程距離 500km 程度になると考えられています。最も機密情報なので、防衛省側からの発表はありませんが。ただ、ブロック1が約 500km 程度の射程距離と推理されているのは、中国と対峙する尖閣諸島を沖縄から、直接攻撃できるようにするためという逆算から導き出された数値を元にしています。言うまでもなく、沖縄には自衛隊基地や在日アメリカ軍など複数の基地が配置されています。つまり対空防御も固いので、島嶼防衛用高速滑空弾ブロック1を配備することによって残存性を高めると同時に、尖閣諸島の防衛を確実なものにする目的があると推測されているのです。島嶼防衛用高速滑空弾ブロック2は、ブロック1と一部のブースター部を共用しながらも、射程距離を延伸させると同時に、イメージ図からは、
弾頭形状も大きく変化していることが見受けられます。ブロック2のイメージ図に描かれた弾頭部分ですが、よりウェッジが効いて、極超音速滑空ミサイルという名前に似合いの形になっています。中国がすでに配備しているというディフェンダー -17 中距離弾道弾の弾頭ディフェンダー ZF によく似たフォルムにも見えます。この高速滑空弾も、最大射程距離は、約 1000km 程度には達するのではないかと想定されていますが、そこまで到達すれば、九州の本土から中国大陸までを攻撃圏内に収めることも可能になるでしょう。しかし、こういった 1000km を超えるような長射程巡航ミサイルを日本が装備するとなれば、自衛隊が掲げる基本理念の専守防衛に反すると、少なからず、配備に反対する意見が出てきているようです。こうした意見は、日本から中国大陸に到達可能なミサイルの配備について、日本の軍国主義復活のように感じるゆえの意見でしょう。ただし、日本が政治的に攻撃的兵器と定義しているために所有していない中距離、長距離弾道弾を、ロシア、北朝鮮、中国はすでに配備しているという事実があります。この厳しい現実を考慮すると、今後日本が保有することになる巡航ミサイルの射程距離は、実際よりも長射程であると、わざと宣伝する方が、こういった国々に対する抑止力として効果的という意見もあるようです。単純で乱暴な言い方という気がしますが、今のロシア・ウクライナ戦争を例にとると、ウクライナ側は長距離巡航ミサイル等を保有していません。だからこそ、航空機以外の兵器として、ハイマース等で約 80km ほどの最大射程距離を攻撃できるに過ぎないのです。結果として、ロシアに攻め込まれたままの苦しい状況が続いているのです。